staring out of my window and I'm watching leaves fall. I'm steady thinking about you, but me, you're not thinking at all. I wondered if time would stall, like my tape press pause, then travel back to Wonderland like Wizard of Oz. I wouldn't see any flaws, just curves and draws. Yes, bless the God for making God a sus. If I could pause time, we wouldn't pass fall. Just loop the best years, man, you, man, yours. Steady thinking about drinking, oh, woe is me. See, it's time that I change my philosophy. No worries, just like a roster be. But I love that how you did your thing on top of me. That's why you had all the property in Monopoly. Was finally ready to add you to my glossary. But a moment in time is all it's got to be. With a moment in thought, only my eyes see. Sleeping with me. If I stop kissing your ass for a second, would you kiss me? You heard the dudes about it bad. I'm not getting it at all. And just when I think you understand, you're not getting it at all. It's getting old, cupcake. I'm seeing mold. Won't see your body top, but your shoulders kinda cold. It's like sometimes I wonder why you keep me around. Like when I reach for a hug and you give me a pound. That ain't right. You're leading me on with no destination. While I'm calling up the radio to send you dedications. If you're just looking for some moral support, you need to go grab a pen and just collect your thoughts. Writing your diary, but just stop playing me. My motive's clear, but the things you do and say to me got me confused and my confidence bruised. Either get with me or quit me, but it's time for you to choose. I think about you. Two are one, undone. The sum greater than the parts of them. I learned that one was much more than two. Pretty naive, but wasn't up with you. So what would you do? I'm self-centered too. What study doing me, but concerned about who's doing you. I had a dream, you had a dream, we making our moves. We had a team, we almost had a little league too. You rocked the glass shooter, intellect and no cash rule. And when I got stuck, you stepped it up and came right through. So now I'm confused, turning into Mr. Blue. Wonder why I'm feeling strange when I'm not feeling you. I'm focused, but wanna be delusional. Worry born, she was most beautiful. So long, I write songs to do. The type of things that got me used to you. Taking down scores for months. Yeah. New untouchables. Ja and Charlie. Yeah, I knew Bonnie and Clyde. Let's go get them. Let's take them down. Let's go. Feel me? Every thug is a lady.
make it better. Baby got the tuck low and I'm two cars back with the freaks you out on your mama's couch. That's what us thugs be about. You know me. And while I pray for love, baby pray for us who celebrates the thugs. My lady. I be sick, Captain Dane when I spit. Well, the bars are sick. He's in the car. Stars born. In the hood, be the name the born. Are you welly, lady? Still baby say yeah. どうもこんばんは、ピースルと申します。よろしくお願いいたします。明るく1曲目始まりたいと思います、はい、聴いてください、風船という曲。例えば誰の心の奥にも大切な思いがあると思う。時に強く膨らんだり弱くしぼんだり、それはまるで風船のよう。ければ風に流されて、大きければ現実に耐えられ続く。それでもいろんな思いを詰め込んで揺れている。色とりどりの風に吹かれ、人それぞれの道を歩む中で、大切な人に囲まれてること忘れずに、笑顔をなくさぬように。優しいぬくもり感じてても、時に強く傷ついたり涙流したりするけど、笑顔が力に変わる。掴みたくて夢に手を伸ばし見てみても届かない暗い遠く離れていたとしても、それでも瞳そらさずに空高く手を伸ばす。いつかたどり着いた憧れの空が、違う場所だとしても、夢を叶えるため大切な思いを膨らませたこと忘れずに、いつかまたたどり着けるから。ければ風に流されて、大きければ現実に耐えられて、それでもいろんな思いを詰め込んで舞い上がれ。
超えた。それは僕が走り抜けてきたからじゃない。いつも胸の奥で支えてくれた人たちに笑顔でありがとう。ありがとうございます。改めまして、はじめまして、ピースウルと申します。ピースウルの小さい方のタカと申します。今日はよろしくお願いします。大きい方のヨッシーでございます。今日は最後まで楽しんでいってください。よろしくお願いいたします。覚えやすいですよね。覚えやすいですね。その多分相方大きくないと思う。すいません、165センチでございます。平均男性より小さいです。この子が小さすぎます。何センチですか、言ってあげてください。150センチです。人間離れしてますでしょう。一番言われて嫌なのがまだ伸びるです。もう伸びひんちゅうの。伸びひん、伸びていらんわ。それではもうね、次の曲さっといきたいと思います。ドリーミングという曲ですね。聴いてください。僕の胸をくすぐって震い立たせた窓を開けたら少年たちの笑い声聞いてる。無邪気に描いた幼き日々の夢のノート、続きはまだ書けずにいる。やりたいこと探してんだ、この広い宇宙の中でちっぽけなただの一人に過ぎない。この長い旅路の中で必死にもがいて裏切っているんだ。握手のままのページに僕だけの物語、どんな夢を描こう。あれだわ、大切なものは起こして外の世界へとさあ走らせ。無謀な夢でも信じていれば届くんだ、周りがノーと言っても。最後に僕が笑うのさ、この小さな胸の
果てしない大きな夢掲げ立ち上がれ。たった一度きりの飛び地で届かぬ夢など一つだってないのさ。この冷めた世界の中で忘れかけた想い希望で燃やそう。書きかけ途中の窓に僕だけの物語、僕だけの夢をかき集めてさ、駆け消え。ありがとうございます。ドリーミングという曲でした。どうもありがとうございます。ですね、僕たちはこんな感じでテンション高めにいつもやらせてもらってます。そこでですね、最近できた、新曲がありまして、そちらの方をちょっとここでやりたいなと思ってます。はい、見てください、シンドローム。期待に添えないな、まるで教科書通りのわがままも面倒さ。これでもいろいろこらえて生きてんだ。どうでもいいやってその時の感情で突き放す。本当は心にもない言葉と分かってんだ。頭から離れない、どうしようもないくらいただの恋じゃ消せないシンドローム。少し疲れてんだ、やけに心に染みるアルコール、愛しや優しい笑みも怒鳴り合ってるもん。どうせまたいつものただの喧嘩と思ってた。いつもそうさ、大切なものを失って気づくんだ。するのも苦しいんだ、いつもそばにいて当たり前の存在。どうしようもないくらい君を思えば高鳴る心臓で。所詮人間は己が一番可愛い。もちろんこの俺もその一人なんだろう。本気で愛してんだ、まとわりついて頭から離れない。どうしようもないくらいただの恋じゃ消し去れないシンドローム。ありがとうございます。シンドロームという曲でした。僕たちは、はい、毎週木曜日8時からですね、はい、神戸駅の方で路上をさせてもらってて、ね、た
たくさんの人たちと出会えたりとか音楽を通じてとてもありがたく思っておりますね。毎週欠かさずやっておりますので、はい、夜8時から、お時間ある方、はい、たまたま通った方などはですねぜひぜひ、あなんか歌ってるなと覗いていただければ、はい、嬉しく思っております。あとライブ告知の方だけ、はい、じゃあ簡単にすいませんがさせていただきます、3月の、28日上屋劇場さんはいにて上屋はい、ですね、出演させていただく、形となっております。あと、こちらボイスさんでですね4月の22日、また、歌わさせていただくことになっておりますので、はい、ぜひぜひよろしくお願いいたします。上屋劇場さんのチケットを持ってきてるんでぜひよかったら、はい、お声かけてください。でこの後もですねフライヤーとアンケートの方を配らせていただきますので、はい、もしよろしければ思ったら、何か思ったこと感じたこと、はい、何でも結構でございますので一言でもいいので書いていただければすごく嬉しく思いますのでよろしくお願いいたします。そしたらまた新しい曲がですね、はい、生まれました。はい、イエイ新曲でございます。まあ皆さん初めましてなので全部が新曲だと思うんですが、はい、なかなか僕らにはないニュアンスでできたかなと思っております。タイトルはロックンルールというちょっともじってるんですが、まあロックンロールと、このなんていうんですかね世間一般のこの常識的なルールマナーとかのことを歌ってますのでよかったら余裕があれば歌詞なんかも聞いていただければ、面白いんじゃないかと思いますのでそれでは、ロックンルール聞いてください。ありがとうございます。街のど真ん中を通りを飛び抜けるように歩いてた。突然ぶつかる男の肩、何にも言わずに舌打ち一つ。気分変えようと喫煙所へ少し落ち着いたその時、たむろしている若者が吐いたらあんのに足元捨てた。ああ大きな声で電車の中で応援している。 Hey そこのサラリーマンその声のボリュームぐらい下げろ。いつだったんだこの世の中は、肩書きだけで威張るんじゃねえ。いつくさったんだこの世の中は、ゴミより変なプライド捨てちまえ。現場を知らない上司に言われるがまま頭下げ、経営者が全てどうとなられる。真面目なやつほど裏目に出るもんだ。子供の頃は大人が自由と駄々をこね、そう大人になればうまく生き抜くため駒をする。一体何なんだこの社会のルール、開けてびっくり玉手箱。一体何なんだこの時代のルール、女じゃやましく繰り返すんじゃねえ、繰り返すんじゃねえ、繰り返すんじゃねえ。ありがとうございます。とても楽しくね歌いました歌いましたね、よかったです
こんな感じでですね、来月4月22日もボイスさんで歌わせていただくので、はい、ぜひぜひよかったら来てください。名前だけでも僕たちは大きい方の茶をよしよ大きい方勝手にお前大きくなんないよ小さい方のタカと大きい方のヨッシーと二人組でピースールと皆さんを少しでも和ませたいなって思って、この名前を付けさせていただいて、はい、僕八ストリートといって神戸駅木曜8時夜の8時中央口にて歌ってますので、はい、よろしくお願いいたします。お会いに来てください、はい、あと、すいません今日物販の方でですね、CD の方もあと無料でチラシの方もフライヤーの方もですね一緒に置かせていただいておりますので、はい、今日歌った曲で1曲も CD には入ってないですが、ぜひぜひそちらの方も気になる方はお声かけてください、はいはい、2曲入り500円で、はい、やっております。それでは早速もうちょっとチューニングだけごめんなさいね、はい、本当に良かったね、うん、温かいお客様ね、良かったです本当に楽しく歌いました、ありがとうございます本当に最後すみません、また皆さんの両手を借りると思いますが、そうですね、この後盛り上げてですねよろしければ2人目のアーティストさんに答えしたせますあ、順番違うかな、分かんない分かんない、じゃあすみません、ちょっと落ち着こうかなっていうことで、落ち着くのこの曲で違う題名があ、ホットコーヒーというタイトルになっておりますすいません、ややこしいですよね僕もややこしく思ってるんですけどもう3年ぐらい一緒にいるんですけどね、はい、未だにどういう意味っていうのがしょっちゅうありますね、会えば1回は出てくるっていうわけのわからんことがたまにピースフルだけにね見てください、じゃあ最後の曲ホットコーヒーという曲を、ホットコーヒー来てください、ホットコーヒーを飲んで実家もう少し頑張ってみるしよう、昨日は運がなくて散々だったけどきっといいことあるさって明日を信じよう、電車の窓から眺める景色はなんだか切なくて見飽きてる、毎日同じことを黙々こなしている、なんかいいことないかって言ってみただけ、幸せはポケットの中にあったけど気づかずまだ探す、いつかほらふとしたタイミングで見つかる時が来る、幸せなんておそらくそんなもん、鉛筆片手に思いを綴る、上手に描けなくて頭にくる、本日5回目の諦めもっとなるようになればって何にもならない、仕事を終えてビールを飲んだり、こう見えても未成年じゃないんです、買い物で服着てくれよと願い、結局使うこともなく捨てたけど、こうでもしなくちゃストレスたまる、幸せはダンスの奥にしまったけど忘れてまた探す、いつかはふとしたタイミングで見つかる時が来る、もう一度手に入るかな。
Caught on tape. All right, man. Go ahead and roll it. Caught on tape. Caught off guard. Caught out there. Caught up in your cutoff. Don't go these denim jeans with the double stitch seam. Out of trouble, shit seems. Waist double 16. That's size 32, drive birdies cuckoo. When they see a cool dude like you, smooth moves, a gear horse, straight tragic with the fashion. It's magic how it happens, got a knack for deal catching. Five finger discount, plus you got a coupon. Walked in with one shirt, but now you got two on. In the dressing room, pop the ink tag and get a move on. But now you hear a horse with extra hooves on. His footsteps and they only getting faster. Then you hear that walkie-talkie, so you know they coming at you. You a felon on probation, so you going upstate. But at least you look fly when you're caught on tape. There goes the 808, and now you're caught on tape. You press rewind, but can't go back in time. And there goes the 808. Ain't technology great? You're caught on tape, and yo, you dumped out. You took a diss, slip and slide, trip, buckle and fall. You getting paid for nothing, that's money making, y'all. People love the lie that tears you cry, so believable. The slip and fall victim caught an injury 3-2. You got the grocery store, aisle 6 wasn't clean to you. Blame the janitor, an operation deceivable. The camera was on, they caught it all, plus you're bleeding too. You're loving rehab, tried to get the doctor to be with you. You told him the truth, it's all a loop, it's all a spoof. You're telling confessions, giggling, thinking you're looking cute. You swore in a book, so help your God, you're limping hard. See, this is your business, but the surprise witness just been called. You're feeling confident, you never make a mistake. So when a doctor was called, you definitely making bank. Already got this sexy outfit picked for dinner at 8. But at 3 o'clock in court, he pulled a videotape. There goes the 808, and now you're caught on tape. You press rewind, but can't go back in time. And there goes the 808, ain't technology great? You're caught on tape, and yo, you dumped out. Going back to 63, when John F. Kennedy was shot live on TV. Everybody's gotta see, cause the news just ain't the news if it doesn't come with views. Everybody wanna sneak a peek at Janet Jackson's pool. That or her brother Michael hanging babies off the terrace. Paris Hilton getting filled in the Hilton out in Paris. Downloaded online and now her family's embarrassed. Pamela and Tommy Lee wish they hadn't been so careless. Mystical, he used to rhyme, but now he's doing time. Watch out for his collabo with Chi Ali and Shine. R. Kelly could've got him, he had to take a pee. Like she's old enough for me, well that's good enough for me. Went on a ride, I wanna shop, but she don't wanna pay. Rodney King wanna get along, not in L.A. He got beaten, now we talking about it over a beat. Cause the camera's always rolling when you out in the street. There goes the 808, and now you're caught on tape. You press rewind, but can't go back in time. And there goes the 808, ain't technology great? You're caught on tape, and yo, you dumped out. Biggest fan,
I even got the underground shit that you did with Scam. I got a room full of your posters and your pictures, man. I like the shit you did with Rockets too, that was bad. Anyways, I hope you get this, man. Hit me back, just a chat. Truly yours, your biggest fan, this is Stan. こんばんは。先ほどのピースフルさんはおいくつですか？24です。ああ、じゃあ私同じ年ですか。1月生まれの24です。同じ年同じ年ですか？タツです。あ、じゃあ同じ年ですね。いや、いくつかな。私も童顔なんで年齢層またここだけいつもそう。そうなんです。あ、こっちですか？いくつに見えますか？ユン隠すことに、なんかもったいぶることに。ユン、うん、28です。いつもライブで18とか17って言われる。そうなんですね。一丁前にタバコ吸ってます。そうそう。あ、そう、同い年。大人っぽいですね。ほんまや、ちょうどいいと思いますよ。まだ独身です。怒った声、おっさんになるんですよ。はじめましての方がほとんどなので、私が浜田美里と言って、ついこの間ユニット名を決めたんですけど、どうでもいいですよね、そんなん。アルルって言うんですけど、今日はアルルにしとく。ギターの修正と私、浜田美里です。よろしくお願いします。オリジナル曲を5曲ほどしようと思います。1曲目ゼリー聴いてください。
てしまえば歌を弾くとちょっと年齢が上がって見えたら嬉しいなってな。そうなんかね、そうギターをいつも帽子かぶってライブやってるんですけど、修正くんギターを弾いてるとなんかおばちゃんファンがこうお修正とかってな、なんか言われてて、で舞台降りてみるとみたいな。なんかね、雪の上ではかっこいいみたいな、ギター弾いてたらかっこいいけどみたいな、なごめんけなしすぎた。今日珍しい、喋るやん、いつも全然喋ないでしょ、どんだけけなしてもね、うんもすんも言わないね、うん、今日二人やからな、二人でするのが久しぶりで、いつも後で出てきてもらうかなこちゃんな、
あ、すいませんな、こっちの身内で。いつも 3,4 人でやってるんですけど、2人は久しぶりだから振られて、多分しょうがなく喋ってますね。では次の曲はタワーという曲で、山下達郎さんのメロディーラインが好き、全然関係ないんですけどね、別にそのメロディーラインが好きで、ずっとこう、ああここはこうするんかって聞きながら、こうなんか蓄積した感じをちょっと曲に私も活かせないかと思って、メロディーから先に作って、歌詞はその時の私の恋愛で、曲の背景は東京タワーという映画の、おかんの方ではなくて、黒木ひとみさんと誰やったっけ、黒木ひとみさんと松潤じゃない、岡田くんがやってるエロい映画が背景で作った曲です。聴いてください。ピアノ、脈を打つ速さはもう落ち着いて、モノクロの朝が今日も明ける、硬くなった皮膚を濡らし、確かに
ありがとうございます。暗い曲が2曲続いて、さっきスタジオに入ってて、今日の朝、じゃあお昼か、お昼間か、お昼間にこれを歌ってるとなんかね、あ、やめとこやめとこ次の曲は、あ、月日という曲です。これはギターの諸事情なんですけど、 E フラットの曲で、あの手がしんどいらしくて、昨日の夜練習してたんですけど、修正くんがね、今日ちょっとギター一本でやってみようかピアノは、うん、ちょっとしんどそうやったら入ろうかな。最近私も24歳になって、周りが結婚する人が増えてきて、私はまだなんですけど、結婚をするならこういう感じなのかなと思って作りました。完全な妄想ではなくて、こうなったらいいなと思う、その時の恋愛を合わせて作りました。のでちょっと歌詞を聴いていただけたら嬉しいです。なんかある？なんかね、私疲れるとジーニツが出るようになって、23歳ぐらいから本当にでもこう笑い事ではなく、今日は元気なんですけど、一昨日も39度出て、だから今日は俺が MC をするってさっきな断言してくれたのに全然喋らないやないかどういうことやねん。まあ後で面白いこと言ってくれると思いますけどね。じゃあ月日聞いてください。もっと確かなもの
秋風が ございます。疲れた。ここら辺に都市を感じますよね、うん、では、ここでスペシャルゲストというかいつも一緒にやってるピアノのかなこちゃんですイエイ。お友達で職場も一緒で大学も一緒です。同じ年です。この子も童顔です。ユニット名童顔ブラザーズにすればよかったな。女やった違う童顔シスターズ。修正くん入られへんな。よいしょよいしょ。すごい、なんか今日はシンとしてるな。なんか喋らない。あ、そろそろ、はい。2曲、今日は晴れという曲とパーティーという曲です。聴いてください。大切に思うこと。
ギター修正です。イエイ、ね、久々やな、久々やな。すいません、うちわの話題、みんな初めましてですよね。3人でいつもやってます、アルルです。よろしくお願いします。最後にパーティーという曲です。知恵熱もこれで吹っ飛んでいけますように、元気いっぱい歌います。今日はありがとうございました。あ、告知だけ、来月の4月22日に西宮北口の、あとやな日にち、うん、ポキーさんの、うん、4月22日の RJ というところでライブをします。RJ、皆さんご存知ですか？うん、です。知ってる、あ、そうかそうか。はい。では、本日ありがとうございました。
席楽しんで帰ってください。ありがとうございました。You got to drink Cristal. Try some red wine, little guys, you're 9-7. This is for the grown and sexy. Can I get my grown man on for one second? I see some ladies tonight that should be hanging with Jay-Z. Jay-Z. Excuse me, miss. What's your name? Can you come hang with me? Possibly. That's right. Take you out tonight. You already know what it's hitting for. I got whatever outside, and you know what I'm sitting on. 50-50 venture with them ass dots kicking off. Armadale popping now, only bringing them all. Only thing missing is a missus. You ain't even gotta do the dishes. Got two dishwashers, got one chef, one maid. All I need is a partner to play space with the cards up. All trust. Who else you gonna run with? The truth is us. Only dudes moving units, M-Pimp juicing us. It's the rockin' hair, Maybach outside, got rocks in air. PJs on the runway, Young got air. I don't land at an airport, I call it the clipboard. Therefore, I don't wanna hear more back and forth about who's hotter, it's Young Holla. Excuse me. Damn. Woo. It's so contagious, I can't take it. I got my gosh, a 9-7 on right now. Lady. You gotta pump it to this one. Can't roll it up to this one, boy. This shit be rolling with Jason. Jason. Lady, what's your name? Cause I see some ladies tonight. This shit be rolling with Jason. Jason. Everybody's like, he's no item. Please don't like him. He don't wife him. He one nights him. Now she don't like him. She never met him. Groupies try to take advantage of him. He won't let him. He don't need him. So he treats him like he treats him. Better them than me. She don't agree with him. She's mad at that. He's not having that. So those opposites attract like magnets. She sees more than the Benz wagon. The friends tagging along. The flashy bragging on the song. She gets a glimpse of Sean and she likes that. He too weighs her, so she writes back. Smiley faces after all of her phrases. Either she the one or I'm caught in the matrix. Let the fish burn, red or green pill. You live and you learn, come on. Excuse me. Woo. Damn. You gotta throw on your fine linens for this so one. Contagious, I can't take it. Help my baby, you might gotta go get you some Scooby-Doos. You gotta throw on your Scooby-Doos. Those are shoes, by the way. So contagious, I can't got those take Scooby-Doos. It. Help my baby, must just make it. Excuse me, what's your name? So it's for the grown and sexy. So only for the grown and sexy. Lady, what's your name? Love, let's go half on the sun. I know my past ain't won. You can easily get past, but that chapter is done. But I'm done reading for now. Remember space, face up, you could believe it for now. But mind, you got it for real, for serious, bro. I'm about to give you all the keys and security codes. About to show you where the cheese, let you know I ain't playing. But before I jump out the window, what's your name?
どうも。ありがとうございます。3番手、森永正和と申します。24歳の若者たちが続々と出てきたんですけど、次はアラフォーのおっさんですがまあらしさをね出せればと思いますが、僕もねオリジナルで、まあ、頑張ってまして、よかったら、短い間だけどね聴いてください。じゃあ1曲目はストレートラブソング。僕の気持ちを君に伝えるとしたら、回りくどい表現は一切いらない。単刀直入に君のことが好きだと飾らずに言えたならそれでいい。何もない僕だけど世界で一つだけの歌を作って、君だけに向けて素直な気持ちで送るよ。気持ちを君に伝えたとしたら、どんな顔で君はそれを聞くだろう。私のどこが好きって君に聞かれたら、たくさんあって僕は答えに詰まるだろう。ねえ君は一体僕は君にとっての大切な人になりたい。
になってくれ。ラブソングでしたという感じでね、まあ、今のは、まあ31ぐらいの時にね、片思いの女性にラブレターのつもりで書いた曲なんですけどね、やるー憎い、ではまあちょっとね、次もラブソング、顔に似合わんタイトルですが、指切りの代わりにキスを、こんな素敵な夜だから、星を眺めて語りましょう。悪い予感はいらない、さあ目を閉じて、変わらない思いを約束したい、この気持ちに嘘はない、僕を信じて、終わりのない夢を見せてあげたいから、あわ指切りの代わりにキスをという歌でした。では、まあ、僕のちょっとね代名詞的な歌があるんですけどね、よかったら簡単な歌だしね、クジさんでくれたら嬉しいし、手拍子も、あ、もうやってくれる気満々じゃん。さあ、よー、ワン、ツー、スリー、フォー。こんな歌作りました。悪い方に考えたら
きに行こう。自分に生きながらよということで、じゃあ次はちょっとバラードね、いきたいと思いますが、寒い日が続くけど、まあ、歌うとやっぱこう暑いな、暑い、この静寂、静寂でもないな声が聞こえどうかな、まあ、あの森永正和って言うんでね、まあ、初めての方もちょっと名前とか、まあ歌とか、まあ、顔は別に覚えてもいいですけど名前と歌と、覚えてねいただけたら嬉しいかなと。森永正和、およいしょ、いや今日は本当懐かしいね人たち。ピースフルは多分一昨年ぐらいの夏ですかね、共演したのは、あのお父さんのとこで、そうで共演したきりなんでね、えまた美里ちゃんはもうほんと5年ぶりぐらいですけどね、ほんとなんか大人っぽくなって、なんか歌もなんかね、いろまいろんな経験重ねたのか何なのか、ちょっとやっぱりグッとくるようにねなりました、聞いてて。うん、
なんか単純に上手くなったとこじゃなくて、なんかグッとくるようになったよ、ほんまに、うん、またね、よろしくお願いします。よし、ではごめんよ、振動させてね。じゃあ次バラードです。しんみり聴いていただきたいと思います。エターナル、僕らならきっと。少しだけ塞ぎ込んでいたけど、今なら恥ずかしがることなく君の目を見つめ、大事なことは告げることができるよ。これから君の身に起こることの全てを受け入れたい。嬉しいことが二人分、悲しいことが半分だから、大丈夫、心配しないで、僕らならきっと大丈夫。探そうとして、少しだけ塞ぎ込んでいたけど、今なら何の迷いもなく君の手を握り、まっすぐに歩くことができるよ。澄み切った青い空の日も、薄暗い曇り空の日も、どんな時も君の穏やかな愛を感じてたい。離れ離れの時でも心で繋がっているから、だから大丈夫、心配しないで、僕らならきっと大丈夫。
風と静きが流れて二人が年をいたその時出会えたことに素直に感謝できるかな僕らならきっとできるはずきっと大丈夫どうもありがとうございますエターナルという歌でした、じゃあ次はまたちょっとね軽い歌を歌いましょう。あ、もう説明はしませんが皆さん、こんな気持ちになることがあるんやないかなと思って、まあ、共感してねもらえたら嬉しいかなと思います。さてさてさて曲名はイライラしちゃいけないよ。読めない人がいても自分のことばかりの人がいてもマナーの悪い人がいても思いやりの足りない人がいてもいろんな人がいて当たり前だからあんまりイライラしちゃいけないよ。イライラするだけ損だよ。イライラしちゃいけないよ。Oh, oh, oh. イライラしちゃいけないよ。Hey! 偉そうな態度の人がいてもありがとうが言えない人がいても人の上げ足ばかり取る人がいてもすぐ人のせいにする人がいてもそういう人はそういう人だからいちいちイライラしちゃいけないよ。イライラするだけ無駄だよ。イライラしちゃいけないよ。Oh, oh. イライラしちゃいけないよ。どんどん積もり積もれば心の健康が保てなくなりそのうち体もおかしくなるよ。イライラしちゃいけないよ。 Oh, oh, oh. イライラしちゃいけないよ。自分をうまくコントロールして今日という日を楽しく過ごそう。イライラしちゃいけないよ。イライラしちゃいけないよ。イエーイ。穏やかに行きましょう。サンキュー。わー楽しい時間はあっという間ね。僕は楽しかったですよまあ続きでね、最後でまた、あと、一組ね最後は紫さんにね締めていただきますが、はあ、よし、ちょっと待ってな。
いやね、ちょっとまあ最初の2組見ながら僕何歌おうかなとか思っていろいろ何をったんですけど、最後の歌がちょっとね決まってなかったんだけど、結局これにしようかなと。修正君はあのね、僕にとカフェドジェムではあったりとか、多分ローラでも会ったことある気がするわ。あのね、カウンターかなんかでもなステージも何もやってない時に生音でなんかセッションしてくれた記憶があんねん俺。今思い出したね、スタッキね、ステージ見ながらギター弾いての聞いて、ああん時の子やなみたいな、その時ちょっと一緒にやってくれたやつをやろうかなと思います。僕の中ではちょっとアルルっぽいかなみたいなね、で俺が思っただけでちゃうやんけと思うかもわからんけど、では、長々とねやってまいりましたが、次で最後です。よかったらまたねここも、僕出てますのでね、森永正和、まだ聞いていただく機会があればなと、近いところでは4月の2日ですね、月曜日に、ここでやってます。その時は、まあ大体普段はもう大概弾き語りなんですけど、その時はね、島田勝正君という子とギターとね、あとパーカッショニストの、アモーレ・アキさん3人編成でね、ちょっとにぎやかにやろうかなと。 また今日のねセットリストとも違いますし、また違った感じのね、ステージをまたお届けしたいと思うんでね、またよかったらお願いします。では最後ですが聞いてください、君のそばにいさせて。君が一人で辛い思いしている時、この手を差し伸べ力になりたい、だから君のそばにいさせて。僕が君のためにしてやれることなんて、たかが知れてるけれど何か役に立ちたい。余計なお世話よってきっと君は言うだろうけど、こんな僕だっていないよりはマシなはずさ。君が一人で辛い思いしている時、この手を差し伸べ力になりたい。君が一人で立ち止まって迷っている時、そっと手を引いて導いてあげたい。だから君のそばにいさせて。どんな時だって君は弱音を吐かないけど、内緒で僕にだけ甘えてもいいんだよ。君が一人でこらえきれず泣いてる時、そっと涙を拭ってあげたい。君が一人で抱え込んで潰れそうな時、そっと寄り添って支えてあげたい。だから君のそばにSetting. Ah.
君のそばにいさせて。ありがとう森永雅一でした。またよろしくね。次は紫です。Check baby 1 2 3. Check baby, check baby 1 2. Check baby, check baby 1. It's called the rum shaker. The beach is like sweet and a candy. I'm feeling manly and your shaker's coming in handy. Slide on my claws from New York down by your Virginia. Tickling you around Delaware before I enter. Toe to seduction from face hips to feet. A wiggle and a jiggle can make the night complete. Now since you got the body of the year, come and get the award. Here's a hint, it's like a long sharp sword. Flip tails and let me see you shake it up like dice. The way you shake it up is turning mighty men to mice. But A plus got a surprise, that's a backbreaker. Now let me see you shake it up like a rum shaker. All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom. Just shake your body. All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom. Just shake your body. All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom. Just shake your body. All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom. Just shake your body. Check, baby, check, baby. Check up Rex and effects is an effects, but I'm the wrecker of the track. Bought the honey shaking rumps and they backs it. Booties of the cutie steady shaking but relaxing. The action is packed in a jam like a closet. Beats bound to get you up cold flowing like a faucet. Not me to make you sit, not me to make you jump, but yet make the hotties in the party shake it run. I like the way you comb your hair, I like the stylish clothes you wear, it's just the little things you do, that makes me wanna get with you, All I wanna do is on my zone. Now shaking, she can spend every birthday butt naked. Body is soft, making me wanna squish her. More chest in the game, a rumper like a subwoofer. Shake it to the left, shake it to the right. I don't mind sticking it to her every single night. Come on, pass the poom poom, send it to Papa. Shake it, baby, shake it, baby, shake it, don't stop her. Let me see you do the booty hop, and now make the booty stop. Now drop and do the booty rock. The way you're shaking your grills, really kill, it's making brother ills up a whole lot of bills. But I ain't in the tricking, just the treating, and I ain't in the shake it now, shake it like that. All I wanna do is zoom, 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 and a boom, boom. Just shake your body.
this world that we live in today. Men trying to get with woman, woman trying to get with man. But I draw the conclusion that there's one thing that I need, and that's her. So for all your club heads out there, if you feel like dancing, grab the nearest woman next to you and check this out. どうも、紫です。イエーイ、イエーイ、イエーイ。さあ、明日月曜日ですよ、皆さん。大変だ、大変だ、やだね、酒飲もうぜ。サンデーモーニング、あ、モーニングじゃない、ナイスだね。いやいやいや。ねえ。はぁ、休みの夜だね。月曜日好きな人、ちょっといいから手挙げてもらっていいですか。月曜日は、あれちゃいます。月曜日。美容師さんとかは休みやから。あ、あるんですかね。じゃあ、みんな美容師ではないってこと。それだけは言えますね。じゅんちゃん、昨日パーマをかけました。イエーイ、よかった。もうね、いいね。イエーイっていうのはワンマンでやるときであって、今日初めて見た人は俺がパーマでしかないから。いいね、いいね。別にそれはね。それ地毛ですか。いや、地毛です。めっちゃすごいやん、俺。ね、すごい。絶対あだ名くせ毛やん、これ。なあ、テンパとか。いやいや、もう、ね、いや、でも人生で初めてですよ、こんなにパーマ当てた。グリングリンの、あのね、うん、彼に言われたんですよ、純、うん、ちゃん、いつのね、うん、小学校の時もね、中学校の時も写真見ても全部髪型一緒やなっていう。アルバムがね、同じ人なんですよ、全部ね。俺同じ人やけど、同じ人やけどね。同じ人じゃなかったら、うん、その辺は俺じゃない弟とかですか。おもんないからちょっとね、そう、ちょっと髪の毛変えましょうや。そう、オセロの中島ぐらいね、洗脳されてしちゃったんですけど。いいですね、ジネタを入れてきました。ジネタ入れました。せんのさ、いやいやいや、俺はしてないって言ってくれんとねえ、しとるしとる、ね、焼肉食べに行かなきゃなから。そうそうそう、運気が上がるから。いやいや、いいね。こんな感じでどうです？ MC って何ですか。うん、MC ってこんなもんですよ。そうも、ね、別に何の脈もないんですよ。何にもないからね。何にもないですよ。もう三宮ですね。いや、来たよ、来たよ、来たよ。結構近いよ ね、 ね、結構近いね、うん、いやいやいや、何ですか。なおないぞ、なおないぞ。みんながキャーって言うとこではないですから。今すげー見てくるから、なんかなんか、それはあのライトいつもより当たってるからね。そうか、そうか、うん、ライトが当たってる、うん、これってなんか色もついたりするんですか。これはこれはつかないですよね。おやー、ついた。おーやー、あーすごいね。おーやー、あーすごいね。これなんだ。あーすごい、あーきた。これ今のすごいですね。これはあの信号と同じ色なんですよね。おおやばい、やられそうや。やばい。あのちょっとやられそうやってどういう意味かちょっと聞いていいですか。やられるという意味がちょっとわからないですけど、やられそうな気がしたんで。僕今年緑が流行ると思ってましてね。あのね、あの緑流行りますよ。あの本気なんですよ、あのね、僕も最初は去年に、うん、去年ぐらいね。いいですね、緑。 ありがとうございます。まあやめていただきたいんですけど、あのもう去年ぐらいね、純ちゃん今年は緑流行りますぜって言って、普通そこであえーで進むとこですけど、彼ね、緑のものが部屋の中めっちゃ増えてきてるんですよ、本当に。めっちゃ増えてます。これもね、ライフで買いましたんですけどね。場所はいいんですけど別にね、緑のね、まあまあ、緑というか、まあ薄緑か、はい、なんでしょう、この色を例えるとするならば何の色に見えます。コンクリートですか、ね、もっとグレーでしょ、それは。なんかあるでしょ。グリーンティー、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 もっと緑やね、それは。全然肯定してくれんよね、言わせてる割に。ひどくない？言ったのに肯定せんってどういうことこれ。なんでしょう、なんでしょう、なんで、答えないんかい。なんかしっくりこうへん。あの、なんでしょう、抹茶ウェハースの中の
クリームみたいな色、うん、あんたにしかわからんもう何も出てこうがやないね、これもやめときましょう、これは誰かあの終わるまでにしっくりくるやつ見つけたら教えていただきたいなと思うんですけどね、うん、ライブの意味が間違えてるもん何か教えてもらうために俺らステージ立ってるわけじゃないんです、ね、いやそれが今日の目的ですからね僕はそんなん今さっき一回も聞いてないしなそういうことでね、緑が大好きなというか緑が今年流行ると高をくぐっている私が、うん、ねお送りしましょう下手くそさて、いや何をしようかね、あれであれですか、はい、あれでいいっす、どれですか、じゃあ君にとってのビートルはという曲でいいね、聞いてください、イエーイ、オーベイイエーイ、どこからか君の鼻歌が聞こえて、僕は目を覚ました朝からドリアも悪くはないけど、君は張り切るのが得意だからな、今日は約束だった海に行く予定、それじゃ僕は何したらいいかな、あなたはボートを膨らませるんだからしっかり休んでおいてよね、僕が走らせる車のサイドシー、君はぐっすり眠ってる、アイボリーのビートルに乗ってるのは僕がルパン三世に憧れてるから、だけど君にとっては大好きなビートルズの歌がよく似合うから、ウェイエー、君にとって僕にとって大切なものって言うとそれぞれに違うけど、喧嘩してぶつかって目を閉じて、たとえ二人の見え方が違っても乗せていこうよこの天気のいい日が君は好きだね、僕ら決まって出かけるよね、行き先も決めずに飛び出したりとか、行き先を決めて迷っちゃったりとか、悲しいくらいに雨が降った日、撮るとき言ってくださいね、君は僕に、yeah! 二人にもいろんな日があるでしょう、yeah! だからいつもそばにいてよね、きっといつもそばにいるよ、君がいいならいつまででも、パーマをかけたのは君がいつか似合いそうと茶化したから、撮るときは言うように、だけど君はきっと忘れてるから、いつもの僕の気まぐれだと思うだろう、 Baby 君にとって僕にとって大切なものが時々だけど同じで、笑い合ってはしゃいじゃって同時をして、そんな時は照れ笑いもぬくもりも乗せていこうよこのビートルに、わぼちゃんの君にとって僕にとって大切なものって人それぞれに違うけど、喧嘩してぶつかって目を閉じて、たとえ二人の見え方が違っても乗せていこうよこのビートルに、yeah!
くるくるのパーマをかけましたね、曲より後でパーマをかけましたね。いいねいいねいいねちょうどね歌詞がついてきましたね。パーマの具合はどうですか。うん、朝めんどくさいいやこれね、うん、めんどくさいってことが一番ね嫌いなんですよ。めんどくさい。一人暮らしこの中でしてる人っています。お、気をつけてください。なんでしょう男性約1名これあ、男性でした、ね、いじりづらい状況あのね一人暮らししたらね、うん、そのめんどくさいってやつと、うん、しゃあないなっていうのが口癖になるんですよ、うん、これがね大敵ですよ一人暮らしの。めんどくさいと思ったら絶対しないし、うん、しゃあないなで置いといたらそのままどんどん物が溜まっていくし、うん、まああのそれを気をつけてほしいなというお話なんですけどねあ、オチを見失いましたいやいやいや、探しに行きましょう皆さん。思い出したんでね全国のみんなあの全世界ですから、ね、一人暮らしをしているみんな、ね、めんどくさいは大敵だぜ。なんか収納できるお兄さんみたいな感じになってるけどそんなんじゃないから小島ジックやっていくよ。あの固有名詞を出すのやめなさい。ねねえ、ユーストリームで流れてるらしいですからね。おいこらお前たちいいぞいいぞ。ねすごいよね今だから。そういう風にまあまあここにライブ来てくれてる方には申し訳ないけど、いろいろね、うん、全世界で見れて、うん、その瞬時にですね、そろそろ曲やらないんですかってツイッターにも書かれるわけですよ。マジっすか。ね、どこまで喋んねんっていう。よし喋ろうどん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 じゃないけど、いやそういうのもできるわけですよね。そうですか。もうだってね、うん、この4月1日からね、うん、NOTTV っていうのも始まるんですよ。 NOTTV、 あの喧嘩を売った大体、ね、テレビもうなしって言うてもさ、あれをねテレビで CM してるの俺大丈夫なんかなと思ってんだけど、うん、その CM を許したテレビも大丈夫なんかなって感じ。そうそうそうでもね本当にね、うん、テレビ関係者の人がもう軽く言ってましたからね、うん、はい、テレビなくなっちゃうよという話をね。そう、お、料理来たよ、やったぜ、よかった、美味しそう。あ、あ、お、ちょっと、お、 M 心を出されてる。あ、いいよあのね、いいステージから見えないところのトークやめてもらいます。いいもうね、もうね、こっちも見られへんし、こっちも見られへんっていうね。いやー、いいね、いいね、もうね、自由なんですよね。二人ともマスクなのに食べ物を食べるというね。だから見えへんねんって。見えへんねん。どう食べんのかな。じゃあ見に来てくださいねってみんな来たら俺らより人気あるやん、絶対。そうね、確かに。いいねいいね。焼きそばですか。だからどんだけ言いたい。何ですか。焼きうどん。焼きうどん。あー似とった、ね、うん、そうかそうか、ちょっとの違いね。そこはもう焼きそばでいいよそれはね聞いたお前やんかってそうか、焼きうどんが美味しいらしいですよ。美味しい、イエーイ。あーよかった、いいね、よかった。いいね、最大限にユーストリーム美味しいぞ焼きそば焼きうどんが。だからあのユーストリームでうどんここに食いに来るわけじゃないからね。そうかそうかね。食べ物やったら俺ら歌ったらあかんからね、うん、もう世界中で見ているお前たちはユーストリームと呼ぶからな。お前はユーストリーム、こら、おい、焼きそば焼きうどん、焼きうどんってならへんから。そんなさあ何しようかな。いや考えてないんかいな。外人向けの曲でもやるか。ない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 。それ外人向けってか日本人向けやからね。バリバリね。そうか、演歌は、ね、バリバリや。そうか、何しよう。絶好調でーす。いいねいいね。イエーイちっちゃいイエーイちっちゃいイエーイちゃ、オーケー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 。前に座ったのがね悲しいことやと思ってやってください。いい、2人とも刃が素敵ですね。来ました、刃がいいよね。刃ターゲットを見つけました。刃は何人いるんだ。刃、ちょっと刃ですよね。刃かな。違う、犬歯。それは犬歯ってあんの。刃と犬歯ってあんの。刃と犬歯と剣士とね、ちょっと勘違いするんですけどね。僕が好きな刃ですから。デッパとソッパみたいな。あ、ちょっとちょっとまた違いますね。ちょっとジャンルがね。うん、刃の一番の魅力はおてんば感ですからね。うん、ですって。ね、なんか小さい頃噛み合わせが悪かった刃になるっていう話なんですけど、ね、このおてんば感が素晴らしいなと僕は思っております。以上こちらからお伝えいたしました。ほんでね、あの、うん、刃の女の子たちを集めて、まあボーイも男の子、刃の子を集めて。八重バーっていうバーを開こうと思ってるんですけど、これ神戸あたりが受けるんじゃないかなと思って、ね、あ、マスター貸してください一日ね。誰か八重バーやって、それユーストリームで流してえらい箱やなって話になる。えらい箱見つけたっつって、ここでね八重バーを、ここで八重バー、あのここでなんかフリップとか持ってきて説明して八重バーのいいところっつって、でこのユーストリームの画面に向かってね、そうそうそう、一人ずつ八重バーを披露していくんだ。テリッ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 、こっちからこうやって出てくるんだよ。そうそう、こうやってあーってやろうかなと思ってる。もうライブハウスではない。したいね、その場合は、その場合漏れなく呼ばれますよ。八
ライブの方はぜひね、ご来店ください、ね、ご来店ください。もうここでやることになってしまってるからなってますからね。嬉しいっすよ。ユーストリーム、ほらね、だからユーストリーム見てるのにこらってどういうことですかね。いいね、見ろ、やればはいいね、やればはいいよねってわかんないです、ね、やればはいいよ、うん、何ですか、うん、そういう時もうちょっと音立てて食べてほごほごほご言うてるいやもう曲やるよ、曲を、曲やりますか、曲やりましょう、そうですか、そう、やりますか、そう、よし、ちょっと久しぶりにあの曲やりましょう。お、どれでしょう、あれですか、男が嘘をついちゃう曲を、あ、コリコリ、ありがとうございます。やってあげよう、俺がギターを弾かなければ君は歌えないからねそこから始まるんですか、そんなとこから始まる、やって、あ、チューニングをしますわ、タイミング悪ねえ、ねえ、この外出たとこにもね、あの紫のポスター貼ってもらってるんですけど、 CD が今年発売になりまして、今ちょっと全国ツアーを回っとるとこなんですけどね、え、一周して戻ってきたんで2周目に入りましたんで、よろしくお願いします2週目ってありなんやね、いつまでもレコ初やって言い続けようとね、日付書いたのがちょっと失敗だった、そうそうそう、日付書かなかったら今日来たのにって言えてね、CD 出したんですよ、いつですか、5年前ですみたいな感じで、やりましょうやりましょう全然オファーがこの後来ませんみたいなでも在庫もあるんや5年も、大変やな、むっちゃプレスしたんか全然売れてんかどっちかやなまあそのね、うん、パプリカーナっていうアルバム出しまして、その中の2曲目の曲で嘘をついてもいいかいっていう曲を聴いてください。例えば何かの魔法みたいにパッと弾けてしまったシャボン玉、影も形もないちょっと目な世界、彩りをくれたもう君はいない、yeah、君に出会って初めて気づいた、めくりめくような奇跡のロードムービー、今じゃ一人ステイバイに片付けもらえないよ、どうしてもどうしても嘘をついてもいいかい、君が嫌いそれさえ言えないよ、だって正直でいることで僕と君は繋がっていけるんだ、それだけでお神様どうか教えて、こんなに僕を泣かせてどうするの、うまく笑えないことにだって頑張ってきたつもりだけれど、神様僕はどうしてこんなに深い愛の谷間の底で叫んでも叫んでも届かないかもしれないけれど叫ぶよ、yeah、それでもいいんでしょう、見上げた空に一つの真っ白な綿雲、僕の手からなんて面影さえ消えゆく、神様どうか教えて、こんなに僕を泣かせてどうするの、うまく笑えないことにだって頑張ってきたつもりだけれど、ねえ神様僕はどうしてこんなに深い愛の谷間の底で叫んでも叫んでも届かないかもしれないけれど叫ぶよ、ウェイウェイ、それでもいいでしょう、アラドー、嘘をついてもいいかいって曲ですよ、ありがとうございます、
お察ししてくださった、うん、ありがとうございます。ねえ、嘘はダメですかね、女性の皆さん。嘘ですか。どんな嘘がいいんですかね。どんな嘘が。クレオパトラですっていうあの嘘あれすごいですね。 CM でね、今年の中で一番すごい嘘やなと思った。どうもクレオパトラですあれめっちゃ笑った一発目の時。高田純次は素晴らしいなですからね。すごいよね。すごいよ。うん、あの人の名言で僕一番好きなのがあってね、日本でサーフィンを最初にしたのは僕だよ、違うかもしれないけどねっていう、このねなんじゃそりゃっていうね素敵すぎるこの嘘ね何それなんで言うたんそんなこと。めっちゃすごいよね素晴らしいよね。 すごい。でもあの何それ、あの人ね、うん、若いようなイメージやけどね、うん、ビートたけしと同い年やからね。そう、もう60超えてね。これめっちゃ意外ね。すごいよね。すごいよね、うん、6億円じゃなれるんですよ。じゃあビッグか、ビッグね。6億円じゃあれやね、キムタクやね。そうそう、6億円じゃね。すごいね。あんなんなれるんちゃいますか。なりたいね。なれるかな。誰に聞いてんの。いや、あの、うん、グラスをね、家で手に持ちながら、これくれぐれも水を入ってないグラスでやってほしいんですけど、うん、高田純次が、ああもう無理無理、そんなしたらもうしたら絶対やばいことになるよ。いやあの分かんないけど持ってね、うん、小指を立てて飲むやついるね。あ、こうやってね。これね、なんで小指を立てるか俺分かったんだよねっつってテレビで喋ってたんですよ、高田純次が。そうそう、ほんと思って聞くじゃないですか、なんで小指が立つか分かったんだよねっつって。ほう、これ親指だったらこぼれちゃうんだよねっつってあの人アホすぎるすごすぎるでしょなんじゃそりゃ、ほんまにすごすぎるよね、びっくりする。順次はすごい。順次はすごいよ。順次すごいね。俺ら順次を伝えに来てますね。いいですよ、いろいろ伝えることがありますね。何でしょう、何を伝えましょう。ないやん、あるせいってないですありますよ。2012年ということでね、お詳しく聞きたいもんですね、うん、それは。今年でね、はい、地球が終わるという説がありますね。そうなんですか。ありますね。知ってます、終わるんですって終わるんですって。へ、どうしましょう、ね、どうしてもどうにもなりませ ん, それなりませんでもまあ今年で終わるとか言われたらね、逆に何しようと思いますよね。なんかしたいことあります。何ですかね、うん、何やろう、今日とりあえず楽しくなりたいっていうね。おーいいね、そう、いいこと言うね、めちゃくちゃいいこと言うね。よし、みんな、うん、かかってこいかかってきて楽しくなるもんじゃない。よいしょ、よいしょ、よいしょ、勝ったらあかんやんやるやん、ほんまにステージ上がってきても俺やるやんやるやる、よいしょやるけどね。いやー、なんかね、やりたいこととかないっすか。あ、そういうのをしっかり考えてるタイプですか。じゃあ純ちゃんが今一番歌いたい歌を歌っていただきましょう。うわ、下手くそ下手くそ、振りがいきますよもうめっちゃ自由やな曲名すら言わへんのやな。言ってください。じゃあね、ひさめディストーションという曲を聴いてます。そうか、それやったっすね。お、間違えてた間違えてた、あべーあべーあぶねー、ちょっと脱ぎますわ、ちょっとあの、わかるでしょ、ほんま高田純次の同じ匂いするよね、この感じ。これはあかんぞ。さてと、この緑の感じわかります。だから緑じゃないっつコンクリート色やって、それ。お、コンクリート色が受けてきた。あと2回言うね。よし、近くで見ていただいたらね、シールドもね、緑なんですね。はい、曲が早くやってください。今の塀一番でかかったやんか。もうさてと、行きましょうあのさてとか全然何のさてととかないですね。ポテトですか。違うよ、曲行こうよっしゃ、行くぜ。おい、いいですか、ひさめディストーション。 I don't wanna make you cry、 終わらない make you cry、 君のことを悲しませるもの探すよ、歩いてくトゥーサーウェイ、歩いてくインサイドレイン、雲の切れ間から覗くシャイン。凍てつくような冬の道を、紙くずみたいなことに身を預け、拾い集めた夜の破片に一つ一つ火を灯す、
は人の心の闇を食べながら育つイカれたモンスター。運命に背いたその日から仲間外れの惨めなモンスター。光などない、それでも行く。 I don't wanna make you cry、 終わらない make you cry、 君のことを悲しませるもの探すよ。歩いてくトゥーサンウェイ、歩いてくイーサイドウェイ、雲の木で間から覗くシャI'm not afraid to die.
あの日僕はまだここに立っている。日は落ち暗闇がまた僕を包む。また一人ぼっちになるんだ。目を閉じてもまだ眠れないほどの熱で汗ばんでる。探し物は何ですか？見つけにくいものですか？まだの中もやっぱ早見つけて見つかった。よかったね。探し物はカポでしたね、これね、今日足元にねコーラスというやつね置いてるんですけどね、知ってます？コーラスって、コーラスっていうやつがね、わかるね、わかるっすか？こういう効果があるんですけどね、今日はね一切使いませんので使ってほしい人は次回ライブボイスに来ていただきたいと思います、そういうのでも昔ね、うん、僕よくお世話になってた方がね、うん、バンドの時ね、うん、世紀末とか流行ってた時に、はいはい、機材多いじゃないですか、はい、バスドラとか、うんうん、スネアとかね、ドラム、うん、絶対叩かへんやつあんねんて。あ、機材の中で。そう、絶対叩かへんやつあんねんて、その日。へー。で、終わってからすげえファンが、今日はライドのあれさ叩きませんでしたねって言ったらニヤって笑ってくれるらしいでしょ。それを見とけよって。そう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 、あ、今日は叩かへんかったなって思ってたら実は一回だけ叩いたよっていう。おー、うん、そうそうそう弾いてもうてるやん。なんか気持ちのあるっすよね、これね。いいね。うん、一つだけ言っとく、気持ちよくなってもステージは弾いちゃダメね、ダメよダメなのよ、ダメなのよ、ステージで全部やっていいわけじゃないのよね。何も聞こえない、もう聞こえたらダメなと思って、それはね聞こえたらあかんねん、それそれは聞こえないために歌ってんねんけども、聞こえたらダメなのよ今おかしい、それは残念だぜ、うん、ダメだということでね、次の曲でラストでございます。はい、ということでね、お母さんみたいなこと言うね今俺お母さんみたいなこと言った、うん、何早風呂入りやとかあんた入らないお母さん入られへんねん、いやそんなことないけどっていうねで俺が喋った時メガネ拭くのやめてくれる無敵か、ちょっと汗をかいたものですから我慢してくださいね、
もうボイスさんでは僕らもう自由にやってますけどね。いや、なんといってもね、さてといや、なんと言ってもね、さてと、うん、日本語おかしいっちゃう気になるかなと思って、そういうこと言うとねそこだけバックのやめてくれますかねやりましょうか、じゃあね。まあね、じゃあラストね、みんなで盛り上がる曲ちょっとやりたいと思います。イエーイ。せっかく今日はね、ミュージシャンみんな残ってくれてますから、一緒にミュージシャンとそしてお客さんで一緒に歌える曲を歌いたいと思います。オリジナルだけだね全然やる気ないやん。あの曲お願いします。あの曲でなんか俺ジュークボックスに100円入れてる人みたいなのがなんかやってください。やりましょう。わかりましたじゃあラスト、簡単な曲でですね、幸せのかけらって曲を歌いますので、よかったらですね、なぜかみんなで歌えるという曲ですから、一緒に歌いましょう。幸せのかけら。いつもの僕で、本当の私で、いいね、今日はいいんだね、ここではそれが素敵なんだね、昨日まで知らなかった君や君の世界に幸せのかけらを見つけたよ、神様ありがとう。いつか何かにつまずいて立ち止まったり、信じることが怖くなっても、じゃあ皆さんでいきましょう。心の中のさ、心の中のみんなの声がさ、声がきっと優しく見守ってくれるから、サビくんで覚えてください。いきますよ。一緒に笑って、一緒に泣いて、一緒に心通わせて、みんなで輪になって踊った夜も、一つ一つが幸せのかけらだね。一緒に笑って、一緒に泣いて、一緒に歌を歌って、yeah!大切な時間、大好きな君、とびきりの出会いをありがとう。続けていくよ。大きな愛と小さな勇気と、恥ずかしそうでもちょっぴりお茶目なその笑顔と、難しい準備なんていらないさ、それだけあれば見つかるよ、幸せのかけらが。 Baby、 本当の気持ちを誰かが聞いてくれ。いってらっしゃい。強くて深い絆が生まれ。ユーストリームの皆さん、僕しか映っていませんよ。心の中の自分の声が、きっと大きな嬉しさを隠せない。さあ皆さんで最後いきましょう。サビ。一緒に笑って、一緒に泣いて、一緒に心通わせて、みんなで輪になって踊った夜も、一つ一つが幸せのかけらだね。一緒に笑って、一緒に泣いて、一緒に歌を歌って、大切な時間、大好きな人、とびきりの出会いを。はい、皆さんで無茶ぶりと分かりながらも、なんとか歌ってみるというコーナーです。行きましょう。よっしゃ。気持ちは分かる。みんなで輪になって踊った夜も、一つ一つが幸せの、はい、自分の記憶力を出しんせ。いいね。そしてそうなるね。あ、大切な時間、大好きな君、とびきりの出会いを。あの、よかったら CD に入ってるんで、これ覚えて買ってくださいね一緒に笑って、一緒に泣いて、おみんなで輪になって踊ったよ。あと少しだよ、あと少しだよ、最後の歌いきて。はい、98点です。大切な時間、大好きな君、とびきりの出会いをありがとう。ありがとう。とびきりの出会いをありがとう。オッケー、イエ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 イ。とびきりの出会いを、おーおーありがとう。
CD っていうのがあるので見て帰ってください。紫でした。ありがとう。ありがとう。ちょうど時間となりました。楽しい時間も終わりです。まだまだ演奏したいけどボイス様に怒られる怒られるさよなら。うわイエイエイ。ありがとう。よし、みんなでスタンドバイミーを歌おうぜ。今日の出演者はステージの上に、イエイエイ、本当に、本当においでやす。イエイエイエイ、イエイ。はい、勝手にこんなことをする。お邪魔します。最後、When the night has comeAnd I land this luck And I'm over It's even me Life we see No I won't be afraid No I won't be afraid Just the love I just stand Stand by me And darling, darling Stand by me Oh, stand by meStand by me, stand by me. Hey, Taco! And then I'll be a boy. I started doing so. I don't want to. I still can't prove the touch. I won't cry. I won't cry. I don't want to cry. Until the room. I send the room. KitchenStand by me, stand by me. He's a champ.